ははそうよ、逃げなさい。弱者の逃げる様はいつだって面白いわね。緑髪の妖怪から放たれる弾幕を避ける。弾幕の威力が他とは比べ物にならない。上に、最初に放った3発の弾幕がどこまでも追尾してくる。こいつ、さっきに全然ひるまないわね。たった3発とはいえ、私が操作しても避け続けてる。しょうがないわ。ここじゃ戦いたくないし。ねえ、あなた。場所を移動しましょう。女性が何かを言った直後。景色が変わった。先ほどまでの目が痛くなるほどのきらびやかな花の群生地から、薄暗い木々の中に変わる。体中が痛い。いつ攻撃されたんだ。さて、人間くん、ここなら存分に戦える。私の名前は風見龍花、花の妖怪よ。地獄に行ったら私に殺されたというといいわ。きっと、同じような連中が慰めてくれるから。いや、必要ない。仮に死んだとして、俺の行く末は知ってる。地獄なんて場所は結構だ。あら、生物っぽくないと思ってたけど、自分は天国に行けると思ってるなんて、意外と人間らしい欲があるじゃない。投げられた2本のナイフを避けると、左脇腹に蹴りを入れられる。一度距離を取り、風見龍花を観察する。さっきの感触、人肌にしては硬かった。傘で防がれたか。結構すばしっこいのね。ネズミみたい。ネズミは、いろんなものをかじるから殺さないとね。向けられた傘に、幻想郷で初めての死を実感する。対処不能、回避優先だ。最悪片足か腕は捨てる。あの子の技名を借りようかしら。マスタースパーク。繰り出されたのは、人間など言うに包み、消し去る巨大な光線。政財の手加減など思考から抜け落ちた恵みは、いかにこれを最小限の被害で切り抜け、龍花を殺すかに全神経、思考を集中させる。そうして、いくつかの方法を用意し、いざ、動こうとした。そこまでです。またもや見知らぬ女が出てきたと思ったら、先の殺人ビームに蹴りを入れ、方向を変えてしまう。まさか、あなたが出てくるなんて。一体どういう要件かしら？妙蓮寺の僧侶さん。いえいえ、こうもさっきを振りまかれては、私の心情とする不殺に従い、この戦いを止めるしかないでしょう。さ、この辺でやめておきませんか？三人の空気は完全に膠着状態になる。ふう。いいわ。確かに、誰かに操られて暴れたなんて噂されたら、私もたまったもんじゃないし、今はほろ酔いぐらいの感覚だったから気分もいい。ここが引き際ね。はい、ありがとうございます。風見龍花は傘を自身の上で刺す。それじゃあね、不死者に引導を示す人。あ、そうだ。これももらっておきなさい。龍花に一輪の花を渡される。その花の名前は彼岸花。いろいろと不吉の象徴のように扱われるけど、私は静かに凛と咲くから好きよ。迷惑用と、忠告程度に受け取っておきなさい。そうか、ありがとう。花言葉は教えないのですね。時間がないので自己紹介は簡潔に行きます。私は妙蓮寺の僧侶、ひじりべくれんと申します。ちなみに、あなたのことは知っていますよ、めぐみさん。というわけで、すぐに移動しましょう。今回の異変、私はあまり欲を持っていません。人は欲を律すべきだというのに、よりによって解放など、あってはならない事態です。そうか。これを渡しておく。それで不死者でも殺せる。禁断を2発差し出す。いいえ、結構です。私は不殺を誓った身。それは必要ありません。それに、相手を殺すだけが解決の全てではないですから。殊勝な心がけだが、俺は容赦なく殺すぞ。何もないならばまだしも、今は一刻を争う状況だ。互いの意見は平行線ですか。ならば、私たちが先にやるまでです。ちょっとごめんね。これもひじりの命だから。急に現れた少女に大量の水をぶちまけられた。なんだ？目つぶしか。うんざん、ちょっとかっ飛ばすよ。体を雲のような何かが掴み、遠くに投げ飛ばされる。一輪。ちょっと足止めぐらいでいいのですよ。うわぁ、一輪、何も投げ飛ばさなくても。え？ダメだったんですか？空中を飛びながら思考を巡らせる。あいつら、何がしたいんだ。いや、勘違いをしていたな。
あったやつが有効的なだけで、幻想郷も一枚岩じゃないというだけの話だ。この気配は、いい判断だったな。めぐみが着地した先、そこには。ちょ、マジか。地底にいた不死者。こいつの能力は睡眠の強制。だが抵抗ができる以上、その前に殺す。不死者が動くよりも早く、めぐみの銃弾が死体を捉える。少し視界が揺れたが、近くの枝で足を差し意識をはっきりとさせる。痛みはあるな。夢には入ってない。こいつは速攻で終わらせれて正解だったな。なんて、思っちゃうよねー。私の能力、デイドリームは、通覚すらも再現するの。ようこそ、終わりのない私の夢へ。不思議なことに気づく。彼と、目が合った。気のせい、よね。たまたま見てる場所とかぶっただけ。不死者の気配が消えてない。そこにいるのか。え、なんで？次の瞬間、彼は目の前まで迫っておりナイフで心臓を刺される。はずが、歯は通り抜け、彼は背後で着地する。これは私の四面体のようなもの。だから、匂いも音も姿だって見えないはずなのに。また、彼と目が合う。気配が遠のいたな。逃げたか。しかし、あの聖と呼ばれていた女性、俺でも気づかなかった不死者の位置を把握していた。まさか、二人の不死を同時に撃破しようとは、なかなか肝の据わったやつだ。あっちは任せるとしよう。こっちは必ず殺してみせるから。あなたがこの異変の元凶。で間違いないですね。あら、見つかってしまったわ。あなたたち、精神力すごいわね。普通、ここまで私に近づいたら刺激が強すぎて廃人になるんだけど、欲など抑えれますよ。私のように狩猟さえしていれば。その抑圧に意味はあるのかしら？この世の中ね、我慢した方が馬鹿を見るのよ。ひじりたちは黙って彼女の話を聞き入る。そうやって抑圧して、我慢して、周りの意見に合わせて、笑顔っていう仮面を縫い付けて、その先にどれだけの幸福が待っているの？いいえ、幸福に気づくことすらできなくなって、嘘だらけの自分になって見失って、そんな、ひどい人生を送る羽目になるのよ。だから、この抑圧を強いる世界を私は変えたいの。あいつとの遊びなんて建前。いいえ、本当に有意義だと思ってるのはボアやあいつだけ。私にはこれだけの信念と覚悟がある。あなたたちは？私の夢は、あらゆる人が幸せに共存する未来です。人も妖怪も神も、あなたたち不死者でさえ関係ありません。ただ、これはとても、とても難しい話です。人同士ですら、他人との共存というのは難しい。だから、ルールがいるのです。誰もが平等とまではいかないものの、納得できるようなルールが、ですので、少しの間だけ、時間をくれませんか？そう。じゃあ証明してちょうだい。今までの比にならない欲を引き出す。先ほどまで飄々としていた彼女たちはたちまち膝を打った。ただ一人を除いて、女性は悠々と、一歩、また一歩と距離を詰める。そうして、私の前まで来た。どうでしょうか？あなたのお眼鏡にかないましたか？はぁ、まさか、本当に耐えるなんてね。いいよ。一度やめるわ。その代わり、条件があるの。この遊戯を提案した人物を殺して、それも、3日でね。手のひらかざしても、人並みに飲まれる。